しゃー、来た。1日で2枚釣れたの初めてだ。よし。よし。なんだよ、この手札。仕掛けはフリーリグ 7g デッククレイジーフラッパー、半分チャートになってるやつ。これでいきます。風が強くて夜になったら落ち着くかな、風。おっしゃ、食った。叩いてる。よし、あいつおい、やったー。ちょっとちっちゃいけど、ほら、バッチリ口に。
かかってますね。サイズはね37センチぐらい。全然ちっちゃいけど嬉しい。いいね。またヒレが綺麗だ。よし、息して、おお元気になった。はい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 。おいリリース、センキュー。やったぜ。いやー釣れたね。いやーよかったー。こっちの方が、根がかりのリスクはあるけど、やっぱり個体数が多いかもしれないな。おっしゃー来たー。2枚目。今のは当たりをきっちり取ったよ。おお引く引く。おお今度は大きいぞ。おいよっしゃー。はい2枚目きた。良くない持ち方してる。サイズは40ぴったりぐらい。さっきのより大きい。1日で2枚釣れたの初めてだ。よしよいしょ。お引っかかっちゃった。センキュー。おっしゃー来たー。よっしゃー。おー
おお、来た来た。上がってきた。おーい、雑にならずに。おお、よしよしよし。やべ。よいしょ。取った。お、今度はチヌだ。マチヌ。44。いいサイズ。今日1。オッケー。でっかいよ。いいサイズ。久しぶりに見たな、本チヌ。よし、リリし。うい、センキュー。動画的には十分だね。いやー、久しぶりにちゃんと動画が作れるわい。よかったマジで。どうしようかと思っちゃったよ。ああ、だった。ああ、くそ。当たった、また。2回当たったけど。ああ、あ切れた。当たったけど合わせたら切れた。よし。やべ。おやべ。よし、取った。
合わせ切りしたり、合わせが決まんなかったり、いろいろあったけど、30ないね。37、37ぐらいの待ちぬ。よっしゃー。よいしょ。